エネルギーもいっぱい蓄む。ね。やっぱりね、色がね、なんて落ちてくるっていうかね。いや、朝からなんだっけ、ダニの薬もらいに行あ、って。そうなんだ。あら。出てるっていうか。もう元気元気ね。うちらね、1歳の時なんてもうこんな感じだったよね。10歳か。うん。10歳になって。病気とか別にしてない？一応ね、甲状腺。病院通して甲状腺のね、病気になってね、うん。なんかこんなのって変な